ガチガチで硬くて辛い前傾骨筋の緊張を改善するストレッチです。やり方は、足の甲を内側から持って、母子球側にひねって、足首の前側を伸ばす。そして、内くるぶしと外くるぶしの間の部分の足首の前側の皮を上下にずらしていく。これね、肉をゴリゴリ揉まずに皮を上下にずらしてください。この内くるぶし部分、外くるぶし部分のちょっとね、硬いなーっていうところがあれば、そこは強めにやっても OK。だけど、骨以外のこの具の部分は皮だけを動かすようにしてください。もっと詳しいやり方や、もっと効果の出る方法を知りたい方は、こちらもご覧になってみてください。